行くぞ。よく来たね。それが君たちの答えなんだね。安心したよ。決着をつけよう。始めよう。君たちが勝てば僕は改心される。けど僕が勝ったら僕の現実が現実だ。僕はその認知で世界を塗りつぶす。もう容赦はしないさ。な、何？君たちがそうであるように僕も元の現実を認める気はない。たとえ僕自身がどうなろうと、僕のやり方で不甲斐ない現実を変える。それが僕の反逆だ。あの姿、そしてこの力、君たちはこう呼んでいたね。ペルソナ。ありえねえ。やっぱりマルキはペルソナを。言っておくけど、君たちのそれと同じだと思わない方がいい。行こうか、アザトース。これが最後の戦いだ。僕のペルソナの力で。マルキ先生、遠慮はしないよ。来るぞ、みんな気を引き締めろ。ペルソナ、よし。ペルソナ、行け。ペルソナがかばった。厄介なペルソナだな。ペルソナ、これでどう？ペルソナ、サードリオン、いざバイオレット。まだ終わらないぞ。やってやる。アルス。
しだし。ペルソナ。いただいていく。まだ終わらせて、踊れセレスティーナ。ガッツン、やっちゃえ。いいぞ、やっちゃえ。これでどう。ガッツライビー。私の思いを。必殺のウルトラタイム。来い。弱点をつける手はある。攻撃役をバトンタッチして。よろしく。やっちゃうよ。次セルソナ、次セルスティーナ。やるね。けどここからだ。続きだ。力が増してる。気をつけて。くっ、今何を。嘘な。よしね、いただいていく。ナイスショーだ。作戦に行こう。バトンタッチで交代して。任せて任せて。次ペルソナ。ありがとうね。ゲッツレディ。全身に力がたぎる。ペルソナ。ペルソナ。これで片付ける。ペルソナ、奪え。
ガチだからね。セレスティーナ、やっちゃうよ。次行けな。次。そこか。ペルソナ。飛ばせ、アグネス。責任者はあなたよ。次行けな。誰も悲しまない現実、そのためにこの力を使う。なんだ、何かしてくるぞ。気をつけて。ペルソナからすごいエネルギーを感じる。そうか、守りを固めて。高牧さん、大切な友達を守りたかったんじゃないのか。大切な友達の幸せをミスミス捨てるな。志保も私も自分の力で前に進む。の弱点は分かってる。バトンタッチで交代して。頼んだよ。次行けな。次。見せて。ダメよ。パイロットが危ない。根性だけで勝ってる。なんとか。あと2人目。いいぞ、やっちゃえ。そな、いただいていく。やるね、やるね。アザトス。よし、ペルソナが動かなくなった。ジョーカー、今だ。バイオレットのピンチだ。早く回復を。くらえ。
技通す。僕は負けたのか。あれってマルキのお宝だな。あれなんだろう、トーチ。トーチは人を導く灯火。自分は理想への先導者だってとこかな。改心させるんだろ、さっさと取りなよ。僕はもう崩れかけてる。逃げた方が良さそうだな。ルミ、すまない。僕は、いや、僕はまだ。ジョーカー、危ない。くそ、とにかく逃げんぞ。お前ら早く乗れ。間一発だったな。マルキ先生、改心どころじゃないよね。マルキ先生生きてるの？どうやら心配いらないみたいだよ。悪いけどまだ負けを認めるわけにはいかない。残念だけどそういうわけにはいかないんだ。この世界が僕を選んだんだ。みんなが望む幸せのために。な、え、嘘、お宝が。みんなの幸せのためなら僕はどうなってもいい。だからもう受け入れてくれ。僕が作る、いや僕とアダム・カドモンが作るこの現実を、僕のペルソナの力で。このまま終わるつもりはない。アダム・カドモ、理想の現実に。それは違います。そうだ、こっちも負けるわけにはいかない。ペルソナ、ペルソナ、暗いのよ。
これで片付ける。ペルソナ！そこか！やるね。ペルソナ！ペルソナ！くらいなさい！まだ、まだ僕には届かないのか。目指した現実はすぐ目の前なのに。ごめんね。どうなってもいいってそう言ったのに。僕はまだためらいがあるのかもしれない。君もかい。クロー先輩、何を。愚問だよ。同じこと考えてるみたいだね。それもそうか。ためらってる場合か。死ぬぞ。見ろ。僕を好きに使っていい。だから頼む。現実を、みんなが望む現実を。我は何時。逃げない。勝って帰るんです。私たちの現実に。その息だぜ。行くぞ。ペルソナ。よし。ペルソナ。ペルソナ、はい。準備万端ですよ。負けられないんだ。
君たちのためにも。このままじゃ。何か方法がないか探ってみる。とにかく今は持ちこたえてくれ。ペルソナ！アルセーヌ！いただいていく。なんで？全然聞いてない。どけっつーの！ダメか。やるわ。ありがとうございます。ありがとう。何も聞かない。チェックメイト。
どうして、なんだ、すべてを捨ててすべてをぶつけた。それなのにどうして。逃げている、僕が。そうだね、僕は確かに元の現実から逃げた。けどそれの何が悪いんだ。辛いなら、苦しいなら、逃げたっていいじゃないか。本当なら立ち向かって乗り越えて成長すればいい。けど現実はそう甘くないんだよ。頑張ったって、努力したって、少しの理不尽で全てが無駄になることだってある。君たちだってわかるだろう。お前の言うことだって間違っちゃいない。こいつといて我が輩も思ったくらいだぜ。現実で生きるってのは結構きつすぎるってな。でもだからってこいつは逃げたか。仲間だってペルソナだって少しずつ増やしてさ、今や神様みたいな力を持ったお前だ。認めちまうほどの大怪盗だ。実際お前の現実で救われるやつもいるだろうな。でもそれで立ち向かおうとするやつが成長する機会まで奪っちまっていいのかよ。モナちゃん、今の我が輩は知ってる。人間はたとえ一人じゃ立てなくても仲間がいれば立ち上がれるってことを。人間の可能性を潰すなよ。人を助けるふりして一番人を諦めてんのはお前じゃねえか。諦めているか、完全に僕の負けみたいだ。ダメだ。どうすれば。みんな、我が輩のそばに早く。モナちゃん、これは。一人でカッコつけるつもり。我が輩ならかっこいいぜ。飛べないんですか、モナ先輩。車なんだぞ、飛べるわけ。ここで飛べなくていつ飛ぶんだよ。なとこ申し訳ないけど、もう少しサイズなんとかならなかった。つかジョーカーは大丈夫だ。
手荒に呼び止めてごめんね。ここも終わりだね。僕が正しいと信じた現実と一緒に。僕は負けた。ここで君に勝負を挑んでもきっとまた負けるんだろう。分かってるさ。馬鹿げてるのはずっと抑えていた。僕自身気づかないように生きてきた。だから頼む。未練を断ち切らせてくれ。君だから頼めるんだ。パルスの異世界の消滅も近い。お互いペルソナは使えないようだね。始めよう。全てを捧げたんだ。全てを。僕だってな。どうしてルビが。誰も泣かずに済む。現実を。全部吹っ切ったよ。君のおかげだ。手を離してくれないか。君の目はいつもまっすぐだ。まっすぐ前を見ている。僕は怖かったんだ。きっと君が望まない現実を作ることが。眩しいよ。素晴らしい。あなたの選択、確かに見届けました。あなたは人間の未来のみならず我らの意義をも取り返してくれた。一度は歪められた現実ですが、あなたの行いによりやがてあるべき形へと戻るでしょう。
ええ、時を戻すことは叶いませんが、事象はすべてあるべき姿に。もう一度お願いするわ。あなたの意思で警察に出頭してほしい。僕は自分の道は自分で決める。誰かに作られた現実で一生飼い殺されるなんてごめんだよ。全ては元ある形へと戻るのです。例外はありません。後悔していますか？そうですか。この道を選ぶことは決して容易ではなかったことでしょう。感謝と敬意をあなたに。